2021年8月、18ヶ月路上生活してた俺が一番困ったことは何だったか当ててみそというスレが、スレ主によって立てられた。ホームレスだった頃の生活のリアルな部分を語るスレ主に、ビッパーたちは興味を示した。ヒントは就寝中の出来事。虫、すり。寝てたら掘られた。コロナでトイレ貸し出し禁止。一番近い。夜中の便所。そうそれ正解。いつもは9時から20時まで滞在してる図書館で来た時と帰る時にトイレ済ませる生活サイクルだけど、お腹壊して夜中に目が覚めると大変。22時から5時までしか眠れないのに貴重な睡眠時間が減るだけでなく夜中にのぐそする時ってすごいメンタル削られるんだよ。そもそものぐそをするのか。コンビニあるじゃん。ホームレスやればわかるけど、成り立てのホームレスが一番嫌なのはホームレスと気づかれることなんだよね。だから夜中に綺麗とは言えない姿で何も買わずトイレだけ使うっていういかにもホームレスっぽいことしたくないんだよね。そもそも腹痛で目が覚めたら、そこからコンビニ向かう余裕ないし。ホームレスだと気づかれたくないんだね。虫はそんなでもないんか。都会か。寝てる時の虫がヤバそうなんだけど、あと底冷え。キャンプですら辛いのに。虫は蚊がうるさいくらいで基本慣れる。横になってラジオ聞いてる時に胸に多分ゴキブリだと思うがそこそこ大きい虫が落ちてきたり、冷水でシャンプーと洗身してる時ゴキブリ飛んできたり、朝起きたら枕にしてるカバンの下からゴキブリがガサガサ走ってたり、敷いてる段ボールのすぐ真横にゴキブリ寄ってきたりするけど、余裕で叩き潰すことができるようになる。ゴキが当たり前に出てくるようになると慣れるんだろうね。私は雲が苦手なんだけどそれも慣れるのかな。そこまでできてものぐそはきついか。のぐそすること自体は平気なんだけど、そののぐそする場所が俺の場合舗装されてない茂みなんだよね。その茂みに人糞あるのに気づいた人がなんか動いて俺を排除に来たら嫌だなとか、そういうこと考えてメンタル落ちる。言うほどのぐそってメンタル削られるの？慣れるもんなんだな。公衆トイレくらいあるだろ。雨の日どうしてるの？俺が寝てたのは公民館の敷地内だったから、ある程度横殴りの台風来てもギリギリ濡れない感じのポジションで眠れてた。もちろん雨なんか全然余裕。というか、雨になると夜中に出歩く人いなくなるからいつもより安心して眠れるし、なんかしとしと心地よいから雨は好きだったね。ネズミが辛いと聞いたことあるけどどうだった？ネズミに遭遇したことは一度もないな。5月から10月は毎晩平均3匹のゴキブリと戦ってたけど。毎晩3匹は多いね。路上生活してたってことは今は復活したのか。そうだよな、リップに書き込んでるくらいだし。まっとうに生活してる人に比べて収入少ないけどやっていけてる。何歳で今は何してんの？純粋に気になるわ。37。介護やって辞めてバイトやって今就活中。ここでスレ主以外にも、ID ユニチングックアイレイという1ヶ月間ホームレスを経験したビッパーが登場。スレ主である ID 行方中継4エレイとの掛け合いが始まった。1ヶ月ホームレス生活してたけどね、カフェ来てるホームレスって上流階級だったんだな。日雇いやって1万稼いで、1後6000円食事代含めて安いねカフェに消える。とんでもないことだわ。ホームレスデビューしたばかりの時はナイトパック使ってねカフェ生活だったわ。そんで残金1万になって路上に落ちて3日目には快適に眠れてた。人間すごいわ。路上初日はマジで自殺する気だったけど疲れて寝ちゃって3日目からはもうその寝床に愛着湧いてるから。最初といえば個人的にはスマホの充電が限られるのがだるかったな。あと服を着続けるってのが慣れなかったわ。自分が臭くなってるのに気づいてもそうそうねカフェの洗濯機とか使えないからきついし。思えばあの生活で軽度の脇がになった気もする。お前それすぐ抜け出せるって状態だったんじゃない？俺はもう戻れないと思ってたからモバイルバッテリー2個や電源コード持ち歩いてたし、服も3着あって毎日手洗いしてたぞ。ホームレス丸出しになったら図書館から弾かれる可能性あるからそこは特に気をつけてたわ。髭も毎晩剃ってた。いや全然。俺の場合最初から残金2000円だったのと持ち物が免許と中退した大学の学生証だけで、着るものも用意されずに完全に外投げ出された形だからもう色々積んでた。でもどうにか生きるしかないしネットで日雇いバイト応募して次の日行ってくっそきつかったけど1万2000円もらって、初めてねカフェ泊まって風呂入るのは当然として充電器借りたりそこの安物シャツ買ったりでまずしのいだ。あとはカレー、炊き込みご飯無料があんなに嬉しかったことはなかったな。でも毎日日雇いなんて無理だから比例してねカフェも使える日は限られてたし毎日服だけはなるだけ変えてたから臭くなってもいいバイトが見つからなかった場合は何もできなかった。金は割とすぐ使い込んじゃってたし。まあ俺は無料定額宿泊所ってところ結局逃げて今は底辺肉体労働職だけどな。前向きだなすごいわ。俺ホームレスやってる時は1円も稼がなかった。全然仕事する気にならずに家出る数日前に買ったダイヤロープ持ち歩いて、気持ちが整ったら死のうと思ってた。でもこれ最初の3日のうちに死ななかったら死ねないね。
死ぬ気がなくなる。なんだ結構やれるじゃんって。以上、ID ルンイチンブックアイレイとスレ主である ID ウク HUK4LA の掛け合いだったよ。ホームレスになってからの生活の仕方にも色々と違いがあったね。寒さどうやって防ぐん？デビューが1月だったから家を出るときダウンと毛布と薄いシーツ持って出て、タイルの地面に段ボール敷く。その上に薄いシーツ敷く。セーターやインナーやダウンなど着込む。靴下2枚履きで手袋してフード2枚重ね。靴は脱いで毛布にくるまり、足を巻き込んで小さめの段ボールに突っ込む。これで雪が降る夜も平気だった。マスクあるとなおいい。っていうかマスクすごい。確かにマスクは寒さ対策にも使えるね。飯とかどうしてたの？コンビニの廃棄を倉庫からパクってた。これはホームレスになる前の無食事からやってて2年間お菓子やジュースや食べたいもの以外の食費に1円も使わなかったことある。あと漁ってる時に店員に3回見つかった。窃盗じゃん。そうだよ。店員に捕まって警察呼ばれそうになったもん。温情かけてもらったけど。捕まれば衣食住は保証されたのに。厳密にはのクソも軽犯罪だし、公民館の敷地内での寝泊まりも不法侵入になる場合もあるだろうね。ただそういう部分も含めて一人の路上生活経験者のリアルではあるね。なんで生活保護もらわんの？もらわん方が迷惑だわ。山とかかって自給自足すれば？ここで新たなホームレス経験者、ID イズンアニウクレイが登場。田舎でホームレスをしていた模様。以下、スレ主との掛け合いが始まった。俺もホームレスしてたけど田舎だったからトイレには困らんかったな。野宿多かったけど案外困ったことは少なかった。田舎は移動が一番きつかったわ。俺は9時から20時まで図書館、20時から22時までブックオフ、22時から5時まで睡眠、5時から9時までコンビニ Wi-Fi って感じで生活してたけど、お前どうだった？何してた？せっかくのホームレスだったんで日本を歩き回ってたからちょっと違うけど、夜明けに公園か川で歯磨きと洗顔。洗濯するときは1日そこにいてた。洗濯ないときは6時から22時くらいまで次の川か公園目指して歩く。着いたら体洗って夜明けまで寝る。飯は山菜とか、あとは田舎の山道とかは歩いてたら結構ご飯助けてもらえたからそれでしのいでたな。ずっと外ってしんどくない？図書館とか行かなかったの？俺図書館なかったらマジでどうしてたんだろうってくらい毎日図書館だった。近くに図書館があれば寄ってたけど、なんか日本を歩き回るって目標みたいなのができてしまっていたから次に進みたくてひたすら歩いてたよ。極力節約して、ご当地の温泉使ってまた次はどこの温泉行こうかな的な。でも田舎だから徒歩の客というか人って基本的にいないから駐車場スルーするとちょっと注目されてる気がしてそそくさと移動してたわ。ホームレスでも10人十色だよなほんと。以上、ID イズンアニウクレイとスレ主である ID ウク HUK4LA の掛け合いだったよ。本当に10人十色だね。普通に働いた方が楽定期。唐突に普通に働けなくなるんだよ。橋の下にいたホームレスはたまに川にのぐそしてたけど、あれは普段からやってたわけじゃなく緊急時だったのかな。毎日住んでるところが川だとしたら、多分洗い物や風呂とかの生活用水に使ってるだろうし、なるべくそこでうんちしたくないと思うよ。流れるにしても場合によっては水が触れない位置に出ちゃってそのままとかになりかねないし。切実で涙出てきた。理由があって生き延びるためにサバイバルとかじゃなくてさ、巧妙が見えないまま一般社会に受け入れられないままこそ生きるという時間が脳を変えてしまうわけよ。元に戻れるかは3日がボーダーラインだそうだ。例えば俺はホームレス経験も借金したことも悪い習慣にはまったこともない。傍から見ると底辺とはいえギリギリ人間の生活保ってるように見えてるかも。でもある時期、自分の人生最初からどうしようもなかったって思い込んじゃったんよ。そしたらやっぱりもう3日で気力奪われたよ。結果は延々と職場とアパート往復する目が死んでるおっさん。思うに人生の計測って主観なんだよな。幸せかどうかの測定を他人と比較すると客観的に測ることになる。物やステータスが人より劣っているか優れているかを自分の人生なのに他人と比較してしまうことで他人主体になってしまう。主観的に捉えると自分が借金していようが悪いと言われることをしていようが自分の中で満足していれば特に不満が生じない。そういうもんなのかなとホームレスしててふと思った。メンタリスト大悟のことどう思う？ホームレスの命はどうでもいい犯罪者を殺すのと同じなどと発言して炎上していたメンタリスト大悟のことだね。俺も昔はホームレスの存在が謎だったし、もし自分がホームレスなら死んだ方がマシだろうなと思ってた。先民思想は持っていたし、ホームレスに限らずブスもいなくなれば醜悪な存在がなくなるんじゃないかと口には出さないけれど考えていたよ。人が何をどう思っていてもいいけど、このご時世に差別や先民思想を疑わせるようなことを語るのはバカなんだろうなこいつと思う。冬より夏の方がヤバそうだな。夏は虫、冬は雨の対策が必須。なんでこんなにホームレス多いんだよ。
ホームレスになる奴はいきなり路上じゃなくてネカフェ日雇いコースから始めて、この程度平気とガチ路上生活に移行するって聞いたけど本当だったのか。ホームレスとしての路上生活がどんな感じなのか垣間見えるスレだったね。私も路上生活していたことがあるよ。むしろ現在進行形でホームレスだよという人も、そうでない人も、どんどん気軽にコメントしていってね。